ああ、もう辛かったですね。辞めたいと思ったことも何回もありますし、階級のことでもいろいろ悩んで、でもこの63という一番いい階級がちょうど出来上がったんで、これはチャンスだと思って、自分の人生をかけて戦いたいなと思います。ああ70キロはちょっと重かったんで、自分のベストに近い体重でできるので、自分らしい回転技をアピールしたいと思います。そうですね、今回の試合は空手対テコンドーという儀式になると思います。一番速いです。自分が多分あの中で一番速いと思います。まあ蹴りで倒せれば一番嬉しいですよね。テコンドーの選手に空手の蹴りで倒せたら、それはもう嬉しいですね。いや、当たらないんじゃないですかね。スピードが違いますもん、まず。はい、まあ、蹴りの本当の恐ろしさを教えてやるぞっていう感じで、今回は挑みたいですね。やっぱ尾崎選手は技に関しては美しいものがあったりするので、そういう面はすごいと思いますけど、やっぱりちょっと世代交代して、また新しい時代を作っていきたいと思います。ああ、まだ負けられないですね。まあ、彼伸び盛りなんで、まあ、今後脅威になってくると思いますから、早め早く積み取っておかないとという気持ちですね。はい。